私も俺はまた YouTube 一緒にしちゃダメよ。でも YouTuber とかで言ったってさ、そういうのでさ恋に落ちてる人たちいるんじゃないの、うん、いると思う、絶対いると思うよ、うん、闇いける闇がちょっと、闇ありますかね、誰か闇詐欺引っかかったのかないんかな、視聴者さん、闇行きたいですね。いや詐欺に引っかかった人はめっちゃ来るけど、 DM もなんか尻尾つかめないですよ、なんかその詐欺にあったとしても、なんかまず視聴者にその人の説明から入らんというかんや、うん、俺たちの誰かが引っかかったわけじゃないから、アムギリとミユとかですか、何それ何それ、お茶お茶の名前、 YouTuber の人かな、あ YouTuber の名前か、分からん、知らんけどね、天心くんを樹海に連れてくる、それチャレンジなのに、マジあれあの樹海って俺たちも出れんくなることだからね、あれ大一尺使えんじゃん、みたいだね、そう、あれってマジなんかヤバいパワー持ってると思うよ。ヤーマンが去年ミクル選手に噛みついてましたが、返答ください。あヤーマン昨日ボコしといた、俺が昨日ヤーマン俺がボコしといたから、うん、YouTube 明日だっけ、明日あげます、ヤーマンね、マウント取って肘でボッコボコにしといたから俺まあそれは皆さん詳細見てください。なんかすごいラグあるねコメント、うん、だいぶ前の話してるコメント、俺俺らが見る方はちょっとあれだよ、コメントが見る方ちょっと恐る、重たいのかなインスタ今日も。でもそれで言ったらさ、最近流行ってるその詐欺に対して、詐欺業者に対してこちらから電話しまくったんで、それちょっとメインで出します。あれ面白かったよな、面白かった、うん、闇金とかなんかエロいおばさんと電話したいね授業中に見てるやついるやん、歩けたの授業中、授業中に見てる、まあこっちの方が身になるよ、身になる話してくじゃん、授業にもよるだろちょっと身になためになる話してく、ためになる話ね、まあ、将来ためになる話俺ちょっとしていいじゃん、うん、俺さ、まあ、ちょ自慢じゃないけど中卒やん、うん、で自慢なんだけど、まあ、何十億稼いでるやん、うん、で一番俺大切だと思ったのはコミュニケーション能力かなと思うな、今の時代において、うん、なんかじゃあ例えばじゃあ東大行きましたで、学歴めっちゃすごくて、うんうん、でもコミュニケーション能力なかったらめっちゃ優良企業に就職したとしてもその後の人間関係が悪くなって辞めたりとか起こると思うんですよね、うん、でなんか逆もしかりで、どんな場所にその学歴がなくて入ったとしてもコミュニケーション能力高いやつってなんか絶対救われるんで、だから皆さんコミュ力っていうか国語力かな、なんか喋りが上手い人って強くない、うん、なんか気持ちをちゃんと伝える、そう伝えれる人、具体的にそれが一番大事かも、思ってることを伝える力、それがね、そうそう、学歴あってコミュ力あるやつが一番最強よ、うん、それはもうそれ間違いないよ、うん、まあね、実際そうだよな、学歴はでも会ったことに越したことはないからね、まあチーム朝倉みくるがどこまでいけるか楽しみです、うん、300万人いかないといけないからね今年、そうっすね、すごいいきなり目標できたから、でも楽しくなってきたよな、うん、本当に道を上手に案内できる人は話がうまいってしんすけが言ってた、まあ、確かにそれもそうで、なんか仕事でもそうだよね、なんか教える上司の教え方がうまくないと、なんか伝え方って大事じゃん、説明したのやつが説明するとマジで分からんことあるじゃん、もう回んないからね、そうそう、部下とかに、だから説明をうまくする授業とか開いた方がいいと思うよ日本の授業で